寄りかかるぐらい。そうするとどうでしょう、飛ばしのインパクトってこういう感じで、クラブがなければ倒れる。クラブがあるからバランスを取る。クラブがないと、皆さんこんばんは、原田ゴルフ原田修平です。今日のテーマは、体の回転でボールを飛ばす方法、飛距離を伸ばす上で非常に重要な大きな筋肉、全身を回転でそのスピードを先端に伝えていく、これがですね、飛距離を伸ばす上でとても大切。特にドラコンのプレイヤーは必ずこの技術、特に小さい、体が少し小さくても、ね、飛ばせる方は皆さんやっている、そんな技術です。この技術を手に入れるためにはですね、ある程度の技術、難しい、テクニックが必要ですが、感覚として理解、まずはしていただきたい。別にできなくてもいいんです。まずちゃんと見ていただいて、まず理解をしていただくと、そこから自分の感覚へとつなげることが絶対にできますので、ぜひとも動画の方、最後までご覧になって勉強してみてください。必ずね、ここの部分は飛ばないなと悩んでいる方、ヒントになると思いますので、ぜひともご覧ください。このチャンネルでは私の20数年のレッスン知識、経験をすべて公開している、そんなチャンネルでございます。もし興味のある方は、チャンネル登録をしていただければ幸いです。それでは、レッスンの方に入ります。どうぞ。回転で打つ方法。体の回転で、スイング、ヘッドスピードを上げていくというお話ですけれども、結構これ難しいんですね。どうしてもこう先端を走らせる、もちろん重要なんですが、感覚は回転から先端っていうね、回転が先で先端が後なんで、これが間違ってしまうと、スピード出してから回転してももう回転の意味はない。つまり回転が先に、回転をしてから、その回転に合わせてもね、ボールに当たる。つまりボールを打つというよりは、どちらかといえばこう回転した結果ただ当たっているというようなイメージ、これぐらいの感覚が非常に重要。つまりやはりヘッドアップをこう怖がってる人っていつまでたっても回転で打てないということなんですね。だからまずそこから考えるポイントとしては、特徴として一番大事なのは、こう体重の時のどちらにかかっているかがすごく大事ですね。みんなさんね、どっちかというとつま先にかかるの、うん、だからちょうど回転をすると後ろなんですね。これはちょっとこちらの方がいいかな。回転で打つ今のポイントをちょっとこちらから見た形にすると、ちょうどこの後ろですね。で、後ろの力に対して前、これでバランスを取ると回転がこう回転で打てるということになる。だから回転で打つためには、ここのエネルギーを後ろにどかす必要性が出てくるんですね。で、これがどういうイメージかというと、この関係性ですね。これ引っ掛けて、で後ろにぶら下がるんですね。寄りかかるぐらい。そうするとどうでしょう、飛ばしのインパクトってこういう感じですから、エネルギーとしては前、皆さんね、前にイメージをするんですよ、こうやってね。ですから矢印的に言うと前じゃなくて後ろ、そしてクラブヘッドは前、これがエネルギーを前に出す時のテクニックになります。だからこちら側から見てみると、こっち側からとこの左の腰ですね、そしてクラブは前。もちろんクラブも後ろも全部後ろだとこうやって倒れていなくなってしまうので、これでクラブのエネルギーは前にいなきゃいけない。ですからダウンスイングにかけて一度クラブが前に行く感覚で、前に出た時に後ろっていうことですね。だから回転動作っていうのは、右サイドが前、左サイドが後ろ、これが回転なので、感覚的に言うと後ろに行く感覚と前に行く感覚の、このイメージが出ると、感覚して距離が出るイメージ、回転のイメージが出ますので、ただくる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 回るというんではなくて、こう前後にイメージするような意識が非常に重要になります。
まあ、感覚今の練習、今の一番いいのはこうぶら下がって何かにこう引っ張るようにしてバランスを取り合う練習をしていただければ回転の感覚が出てくると思いますから、そうするとちょうどボールの当たるところですね、ちょうどここかかと体重になるようにここにボールを置いて、でクラブヘッドを前に出していくと、こういう関係性ですね。回転と一緒にこういくと後ろに逃げていってしまいますから、クラブ自体は少し前目に行きながら後ろ、こうすると手元の位置がどうですか、少しインサイドに入ってくる形になります。こんな感じですね。でヘッドは前にありますね。ヘッドは前で後ろ、だからね、割とね不安定、スイングっていうのはだから安定感がありそうでいて、クラブヘッドの動きとこうバランスを取ってるんで、クラブがなければ倒れる、クラブがあるからバランスを取れてる、クラブがないとこのぐらいの感覚があっていいんですね。だからドラコンとか飛ばし屋の場合は打った後にこうね少しこちらに逃がしていくぐらい、そのぐらい後ろへのエネルギーと前のエネルギーがこうバランスを取り合うっていうね、こういう拮抗感を出せるかどうかがポイントになってきますね。でそこら辺でスイングをしていくと、ここに回転がかなり後ろにずれていくようなイメージ、こっち側にずれていくようなイメージで、ヘッドは前、こういう関係性を出していくと非常に体が回っている状態になりますので、これを皆さん練習をやってみてください。一番大事なのはこう体重の時のどちらにかかっているかがすごく大事ですね。みんなさんね、どっちかというとつま先にかかるの、だからちょうど回転をすると後ろなんですね。で後ろの力に対して前、これでバランスを取ると回転がこう回転で打てるということになる。だから回転で打つためにはここのエネルギーを後ろにどかす必要性が出てくるんですね。寄りかかるぐらい、そうするとどうでしょう、飛ばしのインパクトってこういう感じですから、エネルギーとしては前、皆さんね前にイメージをするんですよ、こうやってね。ですから矢印的に言うと前じゃなくて後ろ、そしてクラブヘッドは前、これがエネルギーを前に出す時のテクニックになります。こっち側からだとこの左の腰ですね。でクラブは前、もちろんクラブも後ろも全部後ろだとこうやって倒れていなくなってしまうので、ダウンスイングにかけて一度クラブが前に行く感覚で、前に出た時に後ろっていうことですね。そうですね、回転と一緒にこうこういくと後ろに逃げていってしまいますから、だからね割とね不安定、スイングっていうのはだから安定感がありそうでいて、クラブヘッドの動きとこうバランスを取ってるんで、クラブがなければ倒れる、クラブがあるからバランスを取れてる、クラブがないとこのぐらいの感覚があっていいんですね。こっち側にずれていくようなイメージ、ヘッドは前、こういう関係性を出していくと非常に体が回っている状態に。じゃあチャレンジドリルに入ります。チャレンジドリルはこの右の腰を回転しているというよりはずらしている感覚ですね。だからずらす、だから後ろにあればあるほどイメージ的にいいですね。これでスイング、ここの後ろの幅、こちらの幅が広い方が非常にその前傾の角度、側屈もしやすいです。
これで届かせるよ。これ届かないってことはこう引っ張ってる証拠ですから、前にだけど後ろ、だからこういう関係性になりますね。こういう関係性、後ろの関係と前、この関係でイメージしていくと、この関係、まあよくね飛ばし屋はここでお尻が見えるって言いますけど、やはりずらせれるかどうかですね。この関係、これが分かるとこの関係、右肘の感じも広背筋の伸ばしも分かってきますから、この感じをイメージしてください。これ何度も、ここの動きをイメージした後に、その後に、ね、実際のスイング入っています。もう一度、こんな感じで練習してみてください。札幌のゴルフスクール原田ゴルフ動画レッスンチャンネル、最新動画見逃したくない方はまずここをクリックしてチャンネル登録をしてください。そしてその後にこのベルマークをクリックすると常に最新動画が通知されます。ぜひ登録をよろしくお願いいたします。最新動画がアップされる夜7時にお会いしましょう。